皆さん、はじめまして、こんにちは。漆の良さを知ってもらうコンセプトで動画を作っています。漆と遊びと挑戦チャンネルです。今回は私が運営しておりますオンラインショップ正解派の動画になります。動画の紹介作品は自分の作品でワイン酒器惑星の桜になります。ここから加色するのですが、すぐに惑星と桜のイメージの蒔絵でいこうと決めました。どこかの星の地平線に見えたことと空となる色や雰囲気がどこかの惑星を思わせたからです。これは図案になります。イメージと技法や作業工程等を書いています。図案の絵を手記に転写します。こうすると白い線が見えてきて蒔絵の目安の線になります。大きめの線を目安に金属粉を巻く部分に漆を塗っていきます。今回は貝も同じ部分になるため、その場合は金属粉より先に貝を貼り付けます。次に金粉を巻いていきます。これは金ヒラメという種類の金粉で、粉の状態でもキラキラとしています。次も違う種類の金粉を巻いていきます。粉の種類は丸粉になりますので、先ほどと違いキラキラとしていません。研ぎ出すと光り出します。他の星たちも銅粉や青金粉などいろいろな粉を使い描いていきます。星の外側の境界線部分は爪巻き気味にし、内側は爪具合をランダムにし、雰囲気をつけながら巻いていきます。巻き終わって定着漆が乾いたら、粉の上からまた漆を塗ってそれを固めて研げるようにします。色が入るところは色漆を塗っていきます。上から塗った漆が固まったので研いでいきます。
次に研ぎ出した蒔絵の上から蒔絵をします。だんだんイメージの蒔絵になってきました。ゴム磨きや胴ずりをして磨いていきます。ロイロ上げをして仕上げをします。先ほどの塗った漆が乾きましたら、こうやって最後の艶上げは手で磨き光らせていきます。このロイロ上げをあと 2,3 回すれば完成です。完成になります。図案のイメージが蒔絵になるとこうなりました。桜の花びらはもう少し金粉の量を減らして入れた色の色味を強めとけばよかったですかね。しかしこれでも全然いい感じですし、半年ぐらいすればもう少し色も出てくるから OK ですね。こちらのコーヒーカップにも同じ蒔絵をしました。どういう気分でコーヒーを飲めばよいのかよくわからない図案の組み合わせですが、色味と完成したものの雰囲気はすごく良いです。ここからは使用している雰囲気を味わえる撮影方法を考えて撮っています。
別の星へ移住することになった人類が故郷の地球を思い、桜を植えることで先祖たちが生まれた遠い故郷に思いを寄せる、そんなシチュエーションを想像しながらワインなどのお酒を入れてたしなむ、ほろ酔い気分で宇宙への旅をご堪能ください。私の用意した世界にも酔いしれていただけたら幸いです。最後までご視聴いただきありがとうございます。それではまた。